ただ校舎を出れば家に帰れるなんて簡単な状況じゃないのは確かなのかも。大丈夫だよ。明るく行こうよ。ね、ね。ここで死ぬと永遠に死んだ瞬間の痛みが続く。成仏への道は完全に閉ざされているからね。どうして俺はあんな死に方。死んだ瞬間の苦しみがずっとって想像しないでおこうよ。何これ。さっきこんなのあった？わかんない。何かの絵だよね。なんか壁に思いっきり。向こうから叩きつけられて潰れた死体っぽい。うわ、生臭い。ごめん、大丈夫？大丈夫。早木。離れましょう。連れてこられたって話は本当みたいだね。なんとかなるよ。ここから脱出したければここで死ぬ。先の犠牲者たちが残した